それで見るわけですね。で、なんかそれで伝えた書類が必要、この人が若い人はこんなのあるんですよって言ったんですけど、中国ってこれ外してとかなんか書いてあって、それ外したらそこに穴が開いて、なんか、下がない感じですよね。そこを外したんですよ。そう外しちゃうと中身が飛び出しちゃうから、やっぱそうなんですよ。どうしたらいいか、どうしたらいいか。いやkaya napuno na siya. So ilalagay na natin dito sa sako.
Ayan.